まあ、より束感出したい方もいらっしゃると思うので、まあ、その時で自然に削ぐのと束感出すのでいろいろ違うと思うんですけど、今日は、ちょっと真ん中のこちらの、下と上は取らないで真ん中のパネルだけを縦に入れていきます。でやるのはこの 10% 以下のスニングでカットしていくんですけど、このぐらいのが見やすいと思うんで、このまま縦に引き出してパネルがこういう感じになってるんで、その真ん中のとこだけを少し取ります。縦で取っていきます。で横で入れるよりもラインが出ないので、より下ろした時に自然なのかなっていう感じがしますね。ほとんど取れないんでこのぐらいやってても先だけ目の上は、まあ、あのまつげをちょっとビューラーされたりとかする方もいらっしゃるんで、目の上のところだけは毛先ちょっと多めに入れて、センターはちょっと厚めに残しておいた方が小顔効果あるんで、今のやつをやるとしたら毛先のとこだけを、目の上のところだけ毛先だけちょっと、ここはもう軽いんであんまり入れなくていいと思うんですけど、この部分目のかかるとこだけをちょっと集めて、毛先だけをちょっと取ってあげると、でセンターはあまり重さが残した方がいいんで、あまりやらないでいきます。あとは、今日はそのやり方ではやらないんですけども、このように取っていただいて、この真ん中ですね、上と下の毛じゃなくてこの真ん中でキスニングをこういうふうに入れていくという方法もあります。それだとライン出ちゃうんで、今日は、まあ、今日は大体まあ僕このやり方でやっちゃうんですけど、まあ、こういう感じでやった方が自然により、でセニングがちょっともう、20% とかだとできません。はい、この T2 セニングだとちょうどやりやすいぐらいのパーセンテージかと思います。